かけませんでした？困りましたわ。どこに行ってしまったのかしら。いえ、これは私の仕事ですから。ドクターはお気になさらずに。それでは失礼いたしますわ。これを見てください。ネズミの死骸です。これはもう死んでいますが、最近ネズミの被害が多いのです。本当に困りものです。今度の買い出しでネズミ駆除用のものを何か頼もうかと考えています。古いお屋敷を維持するのは本当に大変ですわ。そう言ってもらえますと嬉しいです。邪魔よ。だから邪魔なの。ドクター、邪魔なんだけど。おはようございます。ありがとうございます。普通です。はい。
なたは誰なの？ノックもしないで失礼な。何か言ったらどうなんです？珍しいお名前ね。おじい様のお屋敷で何をなさっているの？お医者様。ええ、正直なところ意外です。私が存じているお医者様はみんな理知的で礼儀正しい人たちばかりなので。賢明ね。それでドクターはどんなご用でここに？それではお暇なのね。髪を整えたいのですけど、誰か呼んできていただけないかしら。夕べのパーティーで少し傷んでしまったの。これじゃあ恥ずかしくて表も歩けない。ドクターにお任せいたします。こちらこそよろしく。うん、なかなかお上手ね。そう？そう言ってもらえると嬉しいわ。ミレイさん、ありがとう。ドクター、ミレイさんを呼んできてくれてありがとう。これなら人目に出ても恥ずかしくないわ。ミレさん、また次もお願いします。
させてもらいます。ミレイさん、優しそうな方ね。さすがドクター、人を見る目があるわ。また何かあったら相談しますね。次からはノックを忘れずに。ドクター、お疲れ様です。そうなんですか。お医者様ですものね。忙しいと逆に困りものですか。了解です。秘密なの。それじゃあ少しだけ仕事してくるね。じゃあ。お仕事してます？暇そうですね。オペの練習とかしなくていいんですか？レッスン持たないんですか？足りない。リコッタチーズも足りない。あれ？ピーノビアンコもないや。なんとかなるよね。
お嬢様が呼んでいる。来い。早く来い。お嬢様、お連れしました。ご苦労様、もう下がっていいわよ。それでは。ドクター、こんばんは。昼間はありがとうございました。本当にありがとう。うん、ちょっと手伝ってほしいことがあるの。ギムナチウムで自由研究があるのだけど、それのレポート課題がね、ちょっと大変で。マルコ・ポーロはご存知？彼は私と同じでベネチアの人なの。だから私もそんな過去の偉人たちを見習おうと思って。ドクターもそう思う？それじゃあ助けてくれますよね。恥ずかしい話なんだけど、私外の世界のことを全然知らないの。もちろんドクターの祖国のことも。ジャポーネってどんなところなの？一応参考書も持ってきてるから。うん、ジャポーネについて書かれたものらしいの。やっぱりドクターはいい人ね。本当にありがとう。はい。ジャポーネの若者文化なんだけど、
この本には男子はちょんまげが基本って書いてあるわ。ちょんまげって何なのかしら。私、ドクターのおっしゃってることがよくわからないのだけど、ジャポーネの若者はちょんまげじゃないの？しいの？そういうことならぜひお願いできますか？今はとにかく助けが必要なの。ドクター、今日は本当にありがとう。はい。それでは、いい夢を。
私の。